今回はちょっと伝えておきたいことがあるんですよね。はい、え、てか何平田が僕ではないんですけど、伝えたい思いじゃないんだ。僕ではないんですけど、平田じゃない。今日は絶対にお呼びしなければいけない。なるほど、なるほど、呼んでるんで、はい、では早速登場してもらいましょう。どうもこんにちは、角川ドリームズの日向とディレクターのゲータです。おお、今日は気合入ってますね。いや、今回はちょっと伝えておきたいことがあるんですよね。はい、え、てか何平田が僕ではないんですけど、伝えたい思いじゃないんだ。僕ではないんですけど、平田じゃない。今日は絶対にお呼びしなければいけない。なるほど、なるほど、呼んでるんで、はい、では早速登場してもらいましょう。はい、お呼びしましょう。どうぞ。じゃじゃん。はい、リーダーのりょうです。どうもー。はい、初登場ですね、うん、初登場はね、このような形なんですが、今日はね、はい、あの、まあ、平田もそうなんですけど、はい、あの、りょうの方もね、体を言わせてしまいまして、あの、そのご報告ということでね、あの、りょうの方の口から、ご報告してもらいたいなと思います。はい、お願いします。はい、ひたすら打球を繰り返しまして、こうやっていじられながらも頑張った結果頑張った結果しつこいなお前あ、ごめんなさいごめんなさい。右肩だよね。はい、右です。はい、うん、あの、ラウンドの当日、はい、本番直前に打球とかをしちゃって、そうだね、ラウンド10特にね、やばかったです。うん、苦しかったね。はい、かなりリスキーな中、はい、最後まで一応頑張れたものの、うんうん、MRI の結果も即手術になりまして、はい、うん、はい、先日手術を終えました。結構無事合格。合格です。無事合格。ありがとうございます。ラウンド10以前からね、あの、まあ、ちょっと肩が抜けやすいっていうことで、まあ、ちょっとごまかしごまかしね、うん、やってきたところもあったんですけど、まあ、ちょっともう難しいんじゃないかと。で、オフシーズンに入るギリギリのこのタイミングで、まあ、先生とね、お話しして手術に踏み切って、うん、で、まあ、ちょっと時間かかるんだよな、回復までな。結構かかるみたいですね。うん、日向とどっちが早いんだろうか。まあ俺っすね一応何ヶ月とかって言われてるんですか。え、結構やばいよ。うん、もう来シーズンは吹っ飛ばせと言われまして、で、そっからこうもうちょっと巻いて巻いて巻いてって言って半年、うんうんうん、で、最終的に4ヶ月で行こうみたいな感じだったんですけど、うんうん、なんか、あの、もうちょっと安くなんないみたいな感じでね。ここででもね、ちょっと僕の方から発表あるんですけど、はい、あの、まあ、この日向啓太 TV っていうのはね、まあ、日向が、まあ、手術しなきゃいけないってなって、本当にもうその次の日か次の次の日ぐらいにはもう始めたんだよね。はい、で、あの、それっていうのも、まあ、自分がこう体が動かなくなって、で、例えばこう居場所がなくなったらリハーサルしないようにするっていう目的もあって、はい、すぐ始めたんだけど、日向もね、あの、一人前に成長して、はい、一人前の MC としてあの、番組をね、背負うようになったんで、はい、ここでね、あの、日向啓太 TV 改め日向亮 TV を、あの、明日から、ね、開局することになるんじゃないかなと思います。はい、はい、で、あの、ディレクター K だの役目もここで終わりを。マジっすか。はい、ってことは、っていうことなんですよ。はい、新たな、ええ、日向亮 TV がスタートするっていうこと。まあ、日向啓太亮 TV、 手紙の名前がどんどん投げられていくっていうねなるほど、まあ、そうならもいいのかななんて思います。はい、なんで、あの、まあ、怪我したら怪我した、まあ、部分でね、あの、その状況でもこういろいろと明るくやっていこうかなっていう趣旨のもと始めていきたいと思うんで、はい、あの、じゃあ亮も加わっていただいて、はい、日向啓太亮 TV っていうのが、はい、始まりますんで、皆さんよろしくお願いします。あの、まあ、じゃあ最後に亮の方から見てる皆さんの方に、あの、一言メッセージをお願いします。はい、肩の手術をしたということで、皆様が楽しみにしているイベントやワークショップの件は日向と同様、不参加ということになります。不参加といっても、現場には行ってもう全力で盛り上げたいと思いますので、皆様オフシーズンの角川ドリームズの活動も楽しみにしていてください。よろしくお願いします。お願いします。日向さ、キャップ今日かぶせてきた。一緒っすね。今気づいた。亮のメッセージ通るな。そうそうそう。でも、なんか嬉しいっすね。衣装もね、お揃いでいこうかなと思ってますんで、今後ともね、よかったら高評価とチャンネル登録を
よろしくお願いします。では、はい、いつもので、はい、バイバイ。